有限会社天野組です。今、伊佐布の滝の展望デッキがもう古くて危ないということで、そちらを解体しています。その展望デッキの危ない部分をはって壊して、そこを今人力で運び出して一番下の二次プロセスの方までコンクリート柄の方を運び出しています。工事期間としましてはだいたい1週間程度あれば終わると思います。それでまた伊佐布の滝が昔みたいに綺麗にまた見れるようになるといいと思います。